台風18号に関する最新情報をお伝えします。大型で猛烈な台風18号は現在南シナ海に位置しており、気象衛星画像を見ると台風の中心付近で目がはっきりしてきており、発達してきていることがわかります。中心気圧は915ヘクトパスカル、最大風速は55メートル、最大瞬間風速は75メートルまで発達してきており、暴風域を伴いながら北上しています。今後も暴風域を伴い北上を続け、3日から4日にかけて先島諸島に最接近する恐れがあります。先島諸島を中心に波、風が強まり、この後大荒れの天気となる恐れがあります。それでは波と風の予想を見ていきましょう。先島諸島ではしけとなっているところがあり、沖縄本島地方では波が高くなっています。先島諸島ではこの後も波が高まり、あさって3日にかけて波の高い状態が続き、大しけとなる見込みです。また風も強く、あさって3日は走行中のトラックが横転する恐れもある猛烈な風が吹く見込みです。不要不急の外出を控え、屋内では窓から離れるなど、暴風に厳重に警戒してください。沖縄本島でも明日2日頃から波が高まり、うねりを伴いしけるところがありそうです。台風の進路によっては沖縄地方ではあさって3日から4日頃にかけて大しけとなる恐れがあるため、海岸へは近づかないようにしてください。今後予想される波の高さと風の強さです。沖縄地方ではあさって3日頃にかけて波の高い状態が続くでしょう。明日予想される波の高さは沖縄本島地方で3メートル、宮古島地方で5メートル、八重山地方で6メートルです。あさって3日は沖縄本島地方で5メートル、宮古島地方で6メートル、八重山地方で7メートルと大しけとなる見込みです。次に風の予想です。明日2日に予想される最大風速は宮古島で15メートル、八重山地方で20メートル、あさって3日は沖縄本島地方で15メートル、宮古島地方で23メートル、八重山地方で30メートルの予想です。台風の動きが遅く、台風の進路次第では影響が長引く恐れもあります。台風への備えとして、窓をガムテープなどでしっかり補強することや、玄関などに置いてある飛ばされやすいものを家の中にしまうなどのことが大切です。また、停電時に備え、懐中電灯やモバイルバッテリー、非常食や水の用意など、台風が接近する前に備えておきましょう。台風への早めの備えを意識してください。